とにかく練習はきつかったですね。練習はしんどかった、練習はきつかったですけど、まあ、どちらかというと精神的には毎日きつくて、要は練習中にそのエラーしたり打てなかったらレギュラー外されるとかっていうのプレッシャーの毎日でしたから、うん、僕の場合、はいはい、だからもう一回やりたいかって言われると、やはり精神的につらかったんで、あんまり一回僕卒業してからの競輪休校乗ったことあるんですけど、はい、いや気持ちよくなりましたね同県内の駅に行くとき、もう大人になってるんですよ。意外と繊細、いやぐらい思い出した。今もなんともないですし、うん、今でも渡辺監督とまあ、たまにお会いしたりとか電話喋ったりしてる関係なんで全然ないですけど、うん、